皆さんこんにちは、ブラックシップスの達也です。今回はですね、スクワットを年末までに230キロを目指す企画、前回の動画で、200キロ30レップ、ピーキングの、動画を上げました。あの日から中1日を空けて、今回はついに1レップマックスを測定していきます。最後に測ったのが今年の夏で215キロでした。なので、まあ、230キロまでは、そこから15キロアップ伸ばさないといけないので、まあ、正直ちょっと厳しい道のりではあると思うんですが、今回チャレンジしていきます。はい、そして210キロですね。久しぶりの210キロです。はい、ということで210キロクリアすることができました。今年の夏よりもだいぶ軽く上がりましたね。そして220キロ、これをクリアすれば自己ベスト更新。はい、上がりました。はい、ということで自己ベスト更新しました。220キロです。ただ、目標であった230キロまでまだ、残り10キロあります。一応年末に、もう一度ワンマックス測定しようと思ってます。その際ですね、まあ、予定ではあるんですが、ブラックシップスの YouTube チャンネルで、ライブ配信でワンマックスやろうと思いますので、ぜひ、皆さん見に来ていただけると嬉しいです。それではありがとうございました。